時来たな。もうあと15分だと行くからな。7時きっかりに。今日はミドロ町の日な、20年前に新調してやっとこの、20年間団地で動かして、で新しくまたこの修理した今日この日を迎えることができたから、みんなで思いっきり動かすよ。で一つになって帰ってきたらみんなで丸をする。無事に帰ってこよう。青年団15人組でまたみんな頼んどくで。じゃあこの後みんなでこうで行きますんで、行くぞー。しゃー。しんどいけど、はい、みんな声出していこう。線路渡るみたい、線路渡るみたい。はい、じゃあ、光るよ、光るよ。
ナイス
がとうございます。来た。
いや、わからない。い
Gracias.
後ろ左から前。はい。